来て速攻ですけども、はい、はい、お願いします。はい、皆さんおはようございます。金曜日11時、魂の道しるべ、ソウルパーパスのお時間です。今日もナビゲーターは森博樹でございます。そしてアシスタントは、はい、FM ギドアン佐藤真奈がお届けいたします。はい、よろしくお願いします。はい、ということで本日は今日は収録になっておりますが、そうなんですね、収録なんです、はい、はい、お便りをお待ちしておりますので、お便りの方はメールアドレス797@fmginawan.com です。また YouTube でもアーカイブが見れますので、ぜひ皆さん魂の道しるべソウルパーパスで検索していただければ、過去の動画も拝見できますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、ということで、じゃあここで一旦ちょっと CM に行きたいと思います。はい、ちょっと CM 行った手で行きますね、うん、はい、はい、それでは CM 明けです。本日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。台風なんかあれでしたね、逃げましたね、逃げましたね。なんか今回もちょっとかすったなーね、くるくる詐欺ですよね。なんかイベントもいろいろ中止になってたみたいで、うん、なんか結構雨もあまり降ってなかったね。え、そう、本当大当てでベランダのものとか中に入れたんだけど、はいはいはい、全然来なかったもんね。ねえ、ですね。でもなんかまた来てるみたいで、14号が、うん、いくつかね続けてきてますね。そうそうそう、2月はやっぱそういう時期なのかなと思いますが、はい、ね、気をつけていきたいですね。はい、ということで今日は収録ということで、うん、先日お便りが生放送中ちょっと紹介できなかったので、はい、紹介したいなと思うんですが、少々お待ちください。はい、金曜日は先週の金曜日、13日金曜日ですね。あ、そっか、13日は金曜日だったんだ。ねですね。なんかちょいちょい13日の金曜日にありますよね。あると思うんですが、うん、はい、ということで、ラジオネームが南国のガチマヤさんからお便りをいただいております。はい、こんにちは、こんにちは、魂の先生ということで、魂の先生、はい、こんにちは。突然ですが、泣き人は本当に残された家族を見守っているのでしょうか、うん、肉体はなくなっても存在しますか、ということで、ちょっと、うん、なんかセンシティブな、ね、内容のお便りが来ておりますが、うん、そうなんですよね。魂、まあ、泣き人ってことは多分お近くにいらっしゃる方がね、亡くなられて、はい、うん、お辛い気持ち、寂しい気持ちを抱えていらっしゃるのかなって察しますけども、はい、はい、本当におっしゃる通りで、体はね、うん、亡くなってしまっても、はい、魂はやっぱり残ってますよね、うん、で人間輪廻転生って言いまして、何度もやっぱり繰り返しね、人生を生き直して、時には形を変え、時には国を変え、時には、まあ、人から別のものに変え、はい、魂をこう繰り返して生きていくって言いますよね。うん、なんか時々なんか最近ね、はい、うちも子供が生まれたんですけども、はいはいはい、そうなんですよ。ここのところ、はい、沖縄に生まれ、沖縄を選んで生まれる子供っていうのは、はい、やっぱスターシードって言われて、やっぱり何か意味を持って生まれてきてるっていうのは多くの人がそう言うんですよね。でうちの保育園の同級生の子たちとか、はい、うちの子もそうなんだけど、はい、なんかね察してる顔するんですよ。子供ながらに察してる顔、そう、時々ね、はいはい、時々赤ちゃんじゃなくなる。へで、あなた何回目の人生っていうことをね、はいはいはい、聞くとなんか、あ、バレたみたいな顔して、これね本当に冗談ではなくて、はい、あると思うんですよ。だから、うんうん、何度かの人生、魂を、はい、繰り返して輪廻転生をしてる、うん、
っていうのがもう本当にある世界なんですよね。だから先ほどの方の質問で言うと、はい、そう、その大切な方っていうのは、うん、いつもね、見守ってくださってるし、うん、心の近くにはずっといらっしゃると思います。はい。なんか私の友達ではまだその、ま、親しい家族とか友人とかがまだ亡くなるっていう、うん、私はまだ経験したことなくて、うん、でも身内の、うん、私の年の近いお兄ちゃんが、うん、なんか自宅で一人暮らししてたんですけど、うん、一人で亡くなっちゃったんですよ、はい、あれ、そうそう、その時に初めてなんだろう、その死というものに、うん、でもちっちゃい頃に遊んだ記憶しかなくって、その大人になって交流があまりなかったんですよ、うん、別々のところに住んでたから、でもなんかこんなに、うん、なんだろう、ぽっかり穴が開いちゃうものなんで、うん、この特に会ってもいなかったけど、はい、この時になんかぽっかり穴が開いた気持ちが、うん、なんで自分はあの時なんか何もできなかった、うん、まあね、事情がまあ分からなかったんですけど、うん、こんな後悔しても全然なんだろう、うん、何のことにもならないけど、なんかやっぱ思っちゃいましたね、遠くにいても。いや、そうなんですよ。僕が携わってる特に前の施設なんかね、はい、依存症の回復支援施設をやっていくと、うん、本当に死が近くて、はい、うん、亡くなる方も死と隣り合わせギリギリのところを生き抜いてきてる人も多かったんでね、うん、でつい最近もね、僕のことあの兄ちゃん兄ちゃんって呼んでくれてる同期がいて、回復の同期がね、はい、で彼がやっぱり一人でアパートで亡くなってしまって、うんうん、でね、本当おっしゃる通り、やっぱりいろいろサインがあってね、うん、いろんな方に電話をしてたり、うん、で僕のところに亡くなる2週間ほど前に電話かかってきてて、はいはい、宮古島に遊びに行きたいとかね、そんな話をして、うん、体調は悪そうだったんだけど、うん、まさかね、うん、亡くなるとは思ったかったんだけどね。何もどうしようもできなかったかもしれないけど、やっぱりちょっとなんだろう、ね、いろいろ何かしらできたんじゃないかって、はい、やっぱその時に思ってしまうのがあるなと思って、うん、だから本当に、うん、まあ、その時を大事に ね、 ですね、うん、目いっぱい今できること、相手を思ってできることっていうのはやっとかないと、いろいろ自分自身の後悔につながるんだけど、うん、はい、うん、でも逆に言うと、うん、やれることは、ね、全部やって、そのそう、ね、うん、死を迎えたっていうのも多分、うん、何らかの意味があって、その寿命を迎えられたっていうふうに捉えてあげないと。そうですね。うん、そう生きてるね、今の自分たちも大切に。いや、本当にそうです。うん、よくね、7つの習慣っていうね、啓発本があるんだけども。はい、7つの習慣。はい。あれで、まあ、世界的に大ベストセラーの自己啓発なんだけど、はい、習慣の一つに、自分の死をイメージ して、で死に方を考えとけみたいなね、それが習慣に入ってるってこと、習慣っていうか、もう常に、うん、自分の最後、はい、そう、最後の瞬間をイメージして、ということは今その分一生懸命生きれるから、はいはいはい、スティーブ・ジョブズもね、あ、はい、亡くなる寸前にすごい自分のことを後悔したと、自分はもっと本当はやりたいことがたくさんあったのにと言ってたので、やっぱり最後の瞬間っていうのは、いい意味でね、こういうふうに自分の最後を迎えるんだっていういいイメージの亡くなり方、例えば僕だったらもう本当に周りに家族友人囲まれてね、うん、はい、でニコニコ笑いながら、昔ゴッドファーザーっていう映画があったんだけど、ああ、私の母が好きでよく見てました あれは考えさせる映画で、でお花も引退してね、隠居してね、そのもう本当に大変な世界、まあ、あの方たちはマフィアの世界だったんだけど、うん、本当にもう自分が引退して、悠々自適でゆっくりと孫に囲まれて生活して、うん、でお花畑をね、はい、水をやりながら歩いてる時にポクって亡くなったんですよ、うん、僕はなんかそんなイメージでみんなに囲まれて、で亡くなった時に遺書にはなんかね、みんなでにこやかに送ってほしいとかね、うんうん、そういう、そう、なんかな、その死に方、最後を迎えるためには、うん、今じゃあ何をやるべきだろうとかね。そうですね、うん、なんかそっか、毎日明日が来るものと、そう、当たり前ではないのでね。ですね、なんか、うん、なん
ぱりそういうのを考える瞬間にもなるのかなと思いますね、その死の向き合い方。そうですね、なんか暗い悪いイメージじゃなくて、本当になんかね、今できることをしっかり見つめ直すために、自分がいつその日その時を迎えても後悔のないように生きるには、やっぱり今ここ私っていう Here and Now ですね、仏教の言葉で言う、はいはい、それをもう目いっぱい、生きるっていうことですね。ねえですね、はい、ということで、もう一つお便りが来ておりまして、はい、ラジオネームサンクさんから、先週のゲストの訪問看護のお仕事、お話にとても共感できました、はいはい、今週も楽しみに聞かせていただき、いただいています。 ありがとうございます、サンクさん。はい、訪問看護の、ね、あのゲストさんが先々週ですかね。あ、そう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 、はい、その時も、貴重なお話がたくさんあったと思うんですが、結構ね、聞いてくださった方から、よかったってお話いただくんで、また彼もね、再度機会あったらぜひ来てもらおうと思います。ぜひぜひ、またよろしくお願いします、はい、ということで、本日、本題というか、何かありますか、はい、今の話の流れで、そうだな、タイトルがね、魂の道しるべなので、そのご質問いただいた魂の先生へっていう質問いただいたと思うんですけども、本当に僕魂について考えさせることがとても多くて、でそれは言葉の魂、言霊でもそうですね、で自分とは何ぞやっていうところから、特に依存症の回復が始まった頃からね、新しい生き方っていうのを、その新しい生き方の中で自分がその依存してたものから手放して、で手放すためには自分自身の在り方、考え方を変えていく、生まれ変わるっていうことをプログラムでやっていくんですよ。でだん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 こう、自分とは何ぞやから、自分の生きた意味とかね、生まれた意味とかね、あとはそう自分の魂の使命っていうのかな、は何かなっていうのを常にさ、探しながら探りながら、日々ところ多分終わりがないと思うんですけどね、でも魂にいかに正直に生きれるかですね。確かに、なかなか自分と向き合うのって結構、終わりがないな、終わりがないです、終わりがないです。私も結構よく思春期で自我を探すみたいな、あるじゃないですか、思春期の時、自分ってなんだ、何者だみたいな、私その時に、その思春期の時になくって、それが、あんまり考えなかったんですよ、私って何者だとか、どういう性格かなとか、あんまりなんかその考えて悩んだ記憶がなかったんですけど、大人になるにつれて分かるものだと勝手に思ってたんですね。なんか学生の頃って、大人になったら、じゃあもう大体、じゃあ22とかで社会人になって、そしたら結婚して子供がいてみたいな、勝手になんかそんな感じになると思ってたんですけど、今振り返ってみて、何一つ、自分でアクションを起こさないと決まらないんだって、その時の自分にちょっと言ってあげたいんですけど、なかなか大人になってから自分ってどういう人なんだろうとか、意外とわからない、意外とそうなんですよ、自分で自分のことはなかなかね、見つけられない、見つけられないし、なんか思春期が終わってもなんか永遠と考えちゃうものだし、なんか、逆により考えるようになって、人と多分関わる人が増えたからだと思うんですけど、テリトリーとかが、でいろんな人も、有名な人とか成功してる人の話とか聞く機会も多いじゃないですか、今メディアとかで、何が自分と違うんだろうとか、同年代で私大谷翔平選手がいるんですけど、同年代、本当結構有名なそのスポーツ選手とかって、同じ時代を生きてたんだとか、なんかいろいろ比べちゃう、何が違うんだろうとかって考えること多いんですけど、なんか森さんも他人と比較したりとか、それが生きづらさになってたんですよ、昔はね、そう比較して、になってたと思いますね。なんかその比較、もうそれを手放すことの方が、僕にとってその生きづらさからの解放
になるっていうのに気づ、まあ、自分なりにね、はい、考察して気づいて、うんうん、人との比較、うん、やっぱりね僕はあの当時失敗したと思ってたんでね、依存の問題で仕事とか、うん、家庭にも影響を及ぼして、はい、で同年代でやっぱり同じ中学高校出た人が、うん、まあ、それぞれの社会世界でね、うん、あの安定して活躍してるっていうのを見て聞いて、はい、そうすると、まあ、一部切り取りしか見てないんだけど、はい、なんであの人はこうで俺はこうなんだろうっていうふうな、ん、そっちに入っちゃうと悶々と結構いって、そうなんか自分と向き合うのとちょっと趣旨が変わっていっちゃって、そうそう、自分を責める方にいっちゃうからね、だからあんまり向き合いたくないってなんか私も最初なんかなっちゃって、これね、考え方をシフト、見方、物の捉え方、考え方を変えていくことによって、はいはい、うん、あの人は人、自分は自分っていう風になってくるとね、うん、だいぶ楽になってくる、はい、で自分しかできないことってなんだろうとか、はい、あの経験があったからこそ僕は今メッセージが届けられるとか、うんうんうん、で全て意味のあることだっていうのをね、あの変換できた時点で過去は変えれるんだよね、うん、それまでなんか後悔、悔しさ、やれなきゃよかった、こうだったらよかった、だったら今頃こうだってたかなっていう、なんかね、変なもん、そう、失敗ばっかりなんかフュージョンして、そうそうそう、何で失敗しちゃったんだろう、うん、自分とかっていう向き合い方を結構やっちゃいがちで、うん、なんだろう、行き詰まったりとかね、あるけども、うん、やっぱりじゃあどういう感じで自分と向き合いますか、今の今も、うん、全部が意味のあることっていうふうに捉えますね。あ、この失敗さえも、失敗さえも、うん、はい、そう、失敗と捉えずに学びって捉えるようにしますね。でも人生って本当にあの陰と陽の繰り返し、はいはい、陰陽の等価交換って言って悪い、自分にとってマイナスなことがあったら必ずプラスのことが起きるので、うんうんうん、で人生ね絶対総合的に見えるともうプラマイゼロになってるんですよ。で僕は何回か前に言いましたけども、ある方に見てもらって一生天中殺って言ってね、はいはいはい、ジェットコースターのような、本当に激しくて、でもそれを知った途端、自分の宿命としてそれを持ってるって知った途端、はい、あ、そういうことだね、楽になりましたね。あ、マイナスの時は必ずここから上がっていく、そのための今学びだ、うん、これを乗り越える、まあ、絶対乗り越えられない試練はないっていうふうに捉えるん で、うんうんうん、でこれを乗り越えた先には豊かになれる、うん、でこう豊かになってる時にあんまり調子こくと、うんうん、これから下がっていくから気をつけろっていうね。あ、そうそう、そっか、そういうもうなんだろう、こういう人生なんだって一応自分の中で落とし込んで、うん、そうです、そうです、やっとまた変わってくるんですね、はい、だからもう自分の人生はね、もうやっぱり61年生きてると、はい、逆にもう笑えてくるぐらい、はい、なんかねストーリーがねすごいですよね、なんか、うん、あ、でも笑い話になるっていいですね、そうそう、将来はね、うん、そう、そうなるんですよ絶対に、うん、人生はやっぱりね、魂の話に戻ると、はい、神様はそのなぜ今ここに自分を与えてくれたかっていうと、魂の修行のためって言いますよね。なるほど、なるほど、ね、まあ、乗り越えるための、そうなんです、うん、確かに修行です、はい、うん、だからどんなことでも、うん、これは乗り越えて自分が成長するチャンスが来たっていうふうに、はい、思うように思って、それを言葉に出して、はい、言葉の魂に置き換える、はい、なんかやっぱり人それぞれ違うからこそ、うん、このなんだろう、もし今みたいな感じで失敗する自分を責めたりとかすると、うん、多分相手にもそうしちゃう、なんで自分と同じじゃないの、うんうん、そうですよね、で言っちゃうなと思って、うん、私も経験あるんですけど、なんで同じようにしてくれないのとか、うん、でも相手は相手で、うん、また全然違う考え方、捉え方ね、なんかそれができる気がしますよね、うん、この自分の、まあ、失敗とかを受け入れると相手の失敗もなんか受け入れられるというか、うん、なんかお互いにとってそれがいい、そうです、うん、そう思います本当に、確かに、確かに、自分に向いてたものが相手にも向くんだなって、なんか最近考えますね、これ考え方が変わることで、あ、なんか付き合い方も変わりそうだな、そうです、うん、本当にね、一瞬にしてそれ変えられるんでね、うん、前にも話したけど自己認識を変えることなんて本当にね、はい、割と簡単にできることなんですよ本来ね、うん、となると自分の
考え方が変わる、まあ、言葉が変わって考え方が変わると、その行動が変わってっていうふうにね、生き方も変わる。なので本当に言葉にすること、思考、神喰っていう言葉もあって、初めて聞い仏教た。用真語に空。神喰、神はの体、はい。空は口ですね、あ、口。意は意識の意。へえ。だから本当にまず体、行動が変わって、で口に表現する言葉が変わって意識が変わる。だから口に出す言葉って、なんか私も、あ、前まであんまりやばいなってちょっと思わなかったんですけど、自分の言葉に対して、なんか最近、なんか例えば独り言でぼそっと、なんか、まあ、例えばイラッとした時に汚い言葉を吐いたとして、あ、やばいっそう、て、返ってくなんるっかて言いそうまそうすかそらうそう、なんね。か、あ、これは習慣にしたらなんか危ないなっていうのを、なんか最近やっと気づいてきて、なんか誰にも聞かれてないからいいじゃんとか思ってたんですけど、不意に出した言葉の自分のこの汚さに、なんか、あ、ちょっと待ってと思って、最近はそう口に出したらもう返ってこないっていうのをちょっと意識づけて、気づいてよかったですね。あ、そうよなんかっでたよすかっよ。た、僕そう。も本当にね、昔は言葉が汚かったんでね。なんかね、入っちゃった後に、あ、待って、自分でとかちょっといろいろ考えるようになっちゃって、そう、それは自分大に対切すでるす。言葉、脳ってね、本当にそれほどそれほど賢くないので、主語がね、はっきり分かんないんですって。だから例えば悪口、陰口なんかでも、相手のことを言っても、それが自分事として捉えちゃうから。で、今、マナさんが言ったように、自分に対して何か汚い言葉を使っても、それも全部自分で受け取るから。そうですよね。もう自分の耳で聞いて、脳がね、そまたそう言って判断しちゃうから。う。そう。なんか私の母がすごい、なんだろう、変わったなって思ったのが、なんか昔結構よく喧嘩してたんですよ、親子喧嘩多くて。でも私が大人になって上京一人で暮らして、で帰ってきたら、なんか何をするにもありがとうって言われるようになっおて、お、はい。お母さんかで、らね。そう、なんかすんごいありがとう増えたなと思って、何があっで、たんでしょだから、でもその時に結構このイライラしてた、なんでイライラするんだろうってうちの親が考えたらしくて、だからそれでなんかまずはその言葉を変えてみよう、感謝から始めよう、素晴らそししい。たら親子喧嘩がなくなりました。私もありがとうって言われて別に嫌な気も全くしないし、その後に出てくるのは、なんだろう、嫌な言葉ではないじゃないですか、どういたしましてとか、なんか全然そういう、なんか良くなったなって思いました、その習慣で。愛と感謝が最強ですからね。ねえって思います。だからありがとうっていいいなってや、思いすまごいし言た。葉なんですよ、これ本当に。脳科学者の方が、100万回ありがとうを言うと、100万回って言うと、1日に多分1000回ぐらい言わないといけないから、10年でやると。だったかな、なんかそんな計算だったんですけど、100万回目にチーンって音がして 急に変わるって言ってましたよ。脳科学者が言ってましたからね。じゃあ脳みそがなんか変わっちゃうんだ。そう、その方は、そう、100万回やった時にチーンってなんか脳の中で頭がなっすごてい、自分で実験するっていうのは面白いですね。 そこからね、パラダイムにシフトが起きたって、もう捉え方考え方がガラッと変わって、まあ要はつながった状態、もう完全につながってゾーンに入った状態になったっていう話を聞いて、ほんまかいなと思ったけど でもでもやっぱすり、ごいな、意言識して葉。一日何回もね、ありがとうってことは、使うと、多分どっかの時点で100万回到達しね、たら到ね達。 チーンってなりますよ。あ、そっか。だからこの感謝の言葉って思ってるだけじゃやっぱりあれなんだなって思いますそうなんです。ね。感謝はね、するものじゃなくて伝えるものって言われます。ああ、確かに。ありがとうね、心ね。で思うのも大事だけど、それを伝えないとやっぱりね、相手に届かないし、確かに。相手も、もう言わなくても分かってる。僕もそういう癖だったんですよ。言わなくても分かってると思ってたよね、特に言なんか葉に。近いとそね、うなんもですう、よ、照れくさくなったりね、あるけども。お母さんすごいですね、やっぱりそう、だからね。本当にびっくりしましたね。だから私も何してもありがとうって言われるから、何でもしてあげたいなとか、ああ、そうなんなんかでなんすだよ。ろう、
まあ、逆の、ね、サイクルが生まれて、まあ、いいなと思って、私も見習いたいなってなんか思いましたね。ということで、そろそろお時間が、はい、あ、今日も早かったですね。ありがとうございます。はい、はい、ということで、私もじゃあ 1000何回でしたっけ、ありがとう、100万回100万回のありがとう、ね、ちょっとそれを心に留めて、ありがとう増やしていきたいなと思います。はい、はい、ということで、またじゃあ来週、はい、また来週お願いします。はい、お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。いや、楽しかった、ありがとうございましたじゃあ今週は、あ、すごいコメント来てた。あ、高間さんありがとうございます。100万も、あ、ありがとう、本当や、いけません、ありがとう、ありがとう、ゆうコミュニケーションありがとうございました。ありがとうございます。